マツダズームズームスタジアム広島です。ベイスターズ同点のピンチを迎えました。ワンアウトランナー三塁という場面で菊池を打ちました。ジャンプジャンピングキャッチ、ファインプレー。これで2アウト、ランナーは三塁変わりません。第6球を投げました。低めいっぱい、見逃し三振。ギリギリのところに決まった。京山ワンアウト三塁のピンチでしたが、ここはゼロに抑えました。ベイスターズ見事勝利を収めました。さて本日のヒーローは宮崎、本当に今日は大活躍でした。チャンネル登録お願いします。